はい、皆さんこんにちは。榊篤でございます。10月の9日土曜日でございますですね。11時半を回りました。今日はね、来るのが遅くてね、ほんとさっき事務所に入りましたね。よう寝られんねん、ほんまにちょうどいい季節でね、暑も寒もなおて、よう寝られるんで、9時頃に目覚めてね、あれもう一回寝られるかねって言ったら寝てしまって起きたら10時やん、ほんまにという世界です。はい。でも世間は土曜日ですよね、別に。だから別に寝坊してもねええやんということですけど、私は363日ぐらいここに来てますんでね、どっか出張に行ったらね行きません。今年は出張なかったんちゃうかな、あの緊急事態宣言もあって。さて、なんか最近ね、ネット上でね、親ガチャという言葉をよく聞くようになって、何なんそれと思って、ね、よう出てきますよね。で、要は親ガチャって、あのガチャガチャっていう、僕ら昭和世代であれグリグリグリって回してポロンと出てくるやつ、あの機械ですよね、お金入れて、で今はそう、こうネット上コンピューター上であれをやるわけでしょ。ウィーンってなんかボタン押したらやってなんか出てくるわけでしょで親もあれやっていうことですね。あの要はわけわからんと、親は選べへんということで勝手に出てくる、当たり前そんなもん、ほんまにしゃあないって言ったらしゃあないやんね。なんと言いましょうね、親を選べたらそれは選べたいよ、そんなもん、いや、それはあの子供もそうですよね。どんな子が出てくるかわからんやんって。まあ大体ね、遺伝子でね、母親と父親の遺伝子で、あのその範囲内というか、まあ、そこからね、あのちょっと離れる場合もあるんでしょうけども、大体その範囲内で、こいつはどっちに、こいつとこいつは親のここ似てんなとか似てないなとかって言いながら、まあ、私もね、自分の子供を見てて、ああこういうところはこういうところかという納得できるところあります。で、自分の子供らが親じゃかけちゃいと思ってるのかどうか知りませんよ、女も女も言うたってしゃあないやん、そんなもん変えられへんねんもんと思うんですけど。で、まあ要はどっちかっていうと、あれはそのうちの親しょうもないなという子供側の発想でできてる言葉ですよね。で、僕ら昭和のおっさんからするとね、ようわからんけどね、これをね昭和語に訳したらどうなるのかって、要は昔のドラマとかでね、ようあった話ですけども、私は何も産んでくれたら頼んでへんもんって言って、そういうふうな子供のセリフがあったんですよ。ようありましたね、昭和の頃に。僕が子供の頃でしょうかね、子供の頃テレビとかなんかこう不幸なドラマ見てますとね、その子供が不幸になって、行くわけですけども、でその時に親が一生懸命こう何かしようとするんですけど、その時に子供のこう捨て台詞みたいな感じ、私なんか産んでくるなんか言うてへんやん、なんで産んだんとかって言ってと、親が悲しい思いをするというのがですね、要は よくそういうシーンがありました。で、まああれでしょうね、言うてみればね、まあしゃあないやん、そんなんというか、その人間というのはね、その生まれてきた限りはね、もうその変えられないわけですよ。非常に残酷やと思います。ある意味で残酷であって、そうですね。努力してもね、こう行けへんところは行けへんわけですよ。だから僕なんかはですね、若い時にどんだけ努力してもオリンピック選手に 150% とかって1万 %になれなかったタイプなんですね。それはそういうことはですね、ちゃんと子供にも伝わっていくわけであって、ああと思いながら見てるんですけど。ね、まあでも時々ね、そのなんていうか、こんなんはどっちだろうっていうところもありますからね、子供見てるとね、なんでやろうっていう、うちの子供でもなんでこいつはこれができんやろっていうのは一つありましたけどね、不思議でしょうがない知らんけどって一つ言えることはね、手先の器用さはね、あんまり遺伝せえへんなってことですねいや、不器用な親からね、器用な子供が生まれてくることもあればね、器用な親からね、不器用な子供が生まれてくることもあるんですよ。器用さっていうのは英語ではハンディっていうらしいですけどね、私の知ってるある親子はですね、ヨーロッパ人の親も子供も器用でしたけどね、めちゃくちゃ器用やんとそう、男の子でしたけど、お母さんがそんなに器用じゃないんですよねまあうちはあれですよ、私もですね、嫁もそんなに器用じゃないですけど、器用な子供に生まれてますからねあれはね、ちょっとね期待できますね、器用かどうかって。
頭はね、大体だから親とそんなに変わりませんね。あのそこから飛躍するっていうこともなければ、著しく落ちるということもないわけであって、あれですね、東大夫婦の子供がですね、東大に行ける確率なんて7割から8割以上あると思うんですよ。だから慶応慶応の夫婦なんてよう言いますけども、子供は大体慶応に行きますもんね。いや、あれはもう小さい時から行け行け行けって言うから、まあそうなるんでしょうけどね。ね、性格はねだいぶ違いますね。やっぱ親と、お前親と全然ちゃうやんっていう子供いっぱい見ましたよ、私ほんまに。まあまだ私は大体お父さんの方を知ってて、で子供が出てくると、いや、あの人の子供なふーんとかって言ってるんですけど、全然ちゃうやんそれっていうケースがいくつもありますと。それもいい方に違う、親あんなやつやのに、あんたやつやなっていうやつ何人も言いましたよ。ね、いや親父はああなんですとかって言ってましたけどね。いや、そういうことはようある話であってですね、で変われるところは変われるんですけどね、変わってるところは変わってるし、で思うのは、努力してもしゃあないっていうところがやっぱあるんですよ。適当なところでみんな諦めたらいいんですけど、日本人で努力するの好きでしょ。だからこう 100% 燃焼したか、明日のジョーみたいなことをやらんとみんな満足せえへんわけですけど、まあ、言うちゃ悪いですけど、私そんなことしたことないですよ。自分のね 100% の能力を出し切って生きたということ、記憶はほとんどないですね。中学校ぐらいの時に、職業試験が期末試験でこう 100% やったことあるんですけど、結果大したことないんですよ別に。いや、なんとか100点取れるというところまで行くだけの話だったですね。大体ミスしてどっかでミスして90何点になるんですけど、私の場合は。もうあれでね、あ、そんなもんやんな、俺はそんなもんなんやと思いましたよね。だからあんまりそれ以来努力をしていない、ですね。大学受験でもそうですし、社会人になってからもコピーライターでしたけども、およそ我々、私の大半はコピーライターですけども、頭が若い時にですね、頭が痛くなるぐらい考えろとかって言われたんですけど、はーいって言いながら喫茶店行ってコーヒー飲みながらとしてて、で最初に考えたことをいいって書いて、はいだって出す。それで通じるんですよ、世の中。少なくとも私はそれで通じてきたんですね。ほんで、なんて言いますかね、体育会系の人ってね、それは許されないことらしいんですよね。だから僕みたいな人間を見ると、腹立ってしゃあないとか言う人いましたよ、体育会の人で。知らんやん、そんな。そんな言うと、俺もお前より賢いもんと、いつも思ってましたけどね。要は、最後の最後まで出し切らなあかんとかって言うわけですよ。そんなことをしてたら人生いくつだと思ったらあれいいんや、そんな。で、いつも疲れてなあかんやんということですね。もう、だからね、親ガチャもそうなの、言うてもしゃあない、ね。言うてもしゃあないから、そんなもある程度受け入れてね、もう自分のできることやってたらええねんっていう。まあ私まだ59年しか生きてませんけどね、もう気持ちの持ちようなんですよ、人間っていうのは。これでええやんと思えたらそれでええわけであってね、あかんあかん、まだまだあかんねん、足りへんねんと思ってたらね、ずっとこう飢えた感じ、飢餓感っていうのを持って生きてるのとですね、ええねんこれでええねん、俺もう満足してんって、満腹感で生きてるのとちゃうわけであってですね、満腹感で生きてる方が楽ですよ。ね、ほんまに。そんなん、なんて言いましょうかね、非常に例えは悪いんですけど、偏差値50の人がね、頑張っても70にはなれないんですよ。ちょっと努力して50の人が、ものすごい努力したら70になるかって、それは無理です。だからその50は50なりに上手にいけようと思ったらいいだけの話であってですね、その70に向かって赤いかなかんとかって、それはもう無理です。はっきり言って無理です。要はね、本にありますよね、偏差値38から東大入りましたって、ならへんって、そんなもん。そんなことありえへんわけですよ。それはね、本来70の人がですね、サボって38になっちゃっただけの話なんです。その本来70ってやるのをどっかで取り戻したっていうわけであってですね、マイナス50が0に戻したっていう、その0がその人とっての偏差値70やったというだけの話なんです、あれは実は。その0の人がですねプラス20になるっていうのは、それはないんですね、ないと思います。私が見てきた限りはないと思いますね。上手なやり方があってね、15ぐらいまで1回しますね、0の人が。まあでもその程度であって、そう、偏差値が本来50ぐらいの人が一生懸命頑張ってっていけるところはせいぜいマーチちゃいますか。まあ例えはよろしくないですけど、まあ皆さんが一番分かりやすい指標的はそういうことで、人生の中でね。
なんで、まあ、言うてもしゃあないよ、親は選べへんし、親からしたらそうやもん、子供選べへんもん。お前もうちょっと俺のこの悪いとこは受け継がんでええの、ここだけ受け継げるのかって言うわけにいかへんねん、そんなもん。生まれてきたら生きなしゃあないしね。もうほんまに、ということでございまして、誰も産んでくれたら頼んでへんやんって言うてもしゃあないよ、お前生まれてきたから、というお話でございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。